すごく速い。初めて見たよ、あんな。スマイリー、いつも脱いでいる。なんか、ゴルフのコントになってきた。ドアラが、スマイリーの靴を持ってきている。スライリーの靴は臭いらしい。ドアラは大丈夫だろうか。ここで豆知識。スライリーが全裸になるとコアクの宴会が止まるらしい。ドアラに捕まった。スライリー捕獲失敗。ドアラがついにスライリーの靴の匂いを嗅いでしまった。悶絶する。ドアラ、ご愁傷様です。スライリーの靴があまりにも臭いので消臭スプレーをかけるドアラ。ドアラのスノープレー。ついにスライリー捕獲。スライリーは全身も臭いらしい。スライリー、ドアラさん、面白かったです。いたします。クリーン・アレン投手、坂倉翔吾選手、秋山翔吾選手です。ナイスピッチングでした。ありがとうございます。連敗ストップを託されて臨んだマウンドでした。どんな思いであったんですか。まあ、なんとか先制点を与えないように、投げていければいいなと思ってマウンドに上がりましたし、ツーアウト取ってからよく見る坂倉のいいプレーで乗っていけたかなと思います。確かに、違うことが乗っていく中で、ガッツポーズはもちろん、こう立ち振る舞い、いろんなところにすごい気迫が見えた気がしています。そのなり、お気持ちの点ではどうだったんでしょう。まあ、抑えられてない試合が続いてたので、なんとか0点で、ベンチに帰るぞと思って投げてました。ここ苦しかった試合の中で欲しかった先制点、今お隣にいらっしゃる坂倉選手の一発で取ってくれました。あのホームランどう見てましたか。すごい飛んだなと見てました、ね、はい。そしてすごい飛んだなというホームランの後、今度は秋山選手の追加点、粘りながらの一本でした。あの一本はどうでしたか。まあ、1打席目バントを失敗してて、2打席目なんとかバントを成功できた後に、秋山さんが打ってくださったので嬉しかったです。このピッチングの中で7回あのマウンドをファン投手に託すとき、ちょっとこう自身の中でも悔しさ、そういった思いが見える場面もありました。あの場面のお気持ちどうだったんでしょう。やっぱり投げ切りたかったですし、まあ、そういう思いはありましたけど、もう、変わるぞって言われるまでは一生懸命打って投げるだけだと思ってたので、まあそこからは抑えてくれると思ってましたし、勝ててよかったです。結果、栗投手
ス7勝目、何よりチームの連敗を止めるピッチングになりました。今日の登板、改めて振り返っていかがですか？いやもう、たくさんいい打球を打たれたんですけど、しっかり守ってもらったので、また先制点、追加点を取ってくれた野手の皆さんに感謝です。はい。もう、試合数も少なくなってきてますし、一球一球魂を込めて投げていきたいと思います。ありがとうございました。続いて坂原選手、はい、ナイスホームランでした。ありがとうございます。スリーボールワンストライクから大きな一発でしたね。手応えどうだったでしょう。行ったと思いました。打った後、少しこう確信したように見えたんですけれども、ご本人でも確信でしたか。はい。その一発が大きな大きな先制点になりましたね。これでいかがですか。そうですね、最近野手が打てなくて、投手を助けてられなかったので、なんとか先にという思いで、先に取れたので、よかったなと思います。ただそのバット以外、守りの部分でも栗投手も乗っていけたというお話もありました。そういった守りの部分の集中力、坂倉選手いかがだったでしょう。いやもうアウト取るだけなんで必死です。また以前坂口選手、あまり数字のことは聞いてほしくないということだったんですけれども、ちょっと申し訳ないんですけど、数字のこと言わせてください。坂口選手、後半戦だけでこの夏の1ヶ月半、ホームラン6本、4年連続の2桁ホームランに今日乗りました。たまたまです。ありがとうございます。それではハート皆さんに、まだまだ試合続いていきますし、本当にこの大事な大事な復活の試合になっています。坂倉選手、今日もまたお願いします。はい、デイゲームすごい暑いので、暑さ対策をしっかりして、僕は熱いプレーで、しっかり勝ちをたくさん取って優勝を目指して頑張りたいと思います。これからも応援よろしくお願いします。秋山翔吾選手です。貴重な追加点になりました。ナイスバッティングでした。あの打席、試合中のコメントで、なんとかここだけはと思っていたというお話がありました。もう少し詳しくこの時の気持ち聞かせてもらっていいですか。まあ、その前の打席も、得点圏だったので、まあ、あの打席凡退した分、ここで追加点取れた、兄が頑張ってくれるんじゃないかと思ったので、あそこは外せないなと、はい、思って入りました。サーブで3球粘っての7球目でした。厳しいボールだったかと思うんですけれども、ご自身のあの打席を振り返っていかがですか。まあ、粘りながら、まあ、なんとかしたいっていうのを思って入ってたので、簡単には終われないですし、ヒットになるまでは粘り続けようと、はい、思ってました。さすが秋山。1点を争うゲームになって、あの1点が本当に貴重なその1点、そして1勝につながりました。1点の重み、1勝の重み、どう感じますか。まあ、やはりビジターで、やられて、まあ、不安というか悔しさを持って帰ってきたんですけど、まあ、昨日から、ホームに帰ってきて、やっぱりこの広島でマツダスタジアムで戦うのはいいなと改めて思いましたし、マツダと一緒に力なんて、さまざまな、そして多くの経験をしてきている秋
山選手だと思いますが、この本当に、まあ、セ・リーグの順位争い、非常に激しくなっています、残り試合少なくなっています、この9月の戦い、秋山選手はどういうふうに感じていますか。いやもう明日の準備をしっかりして、次の戦いに備えていって、数多く勝つと、もう単純なことですけど、まあ、それだけ、簡単なことでもないですし、まあ、それを目的に、最後までやっていきたいなと思います。そして今日もたくさんの後押しをしてくれましたこのファンの皆さんに最後一言メッセージをお願いします。本当に暑い中、声援をいただいてありがとうございました。でも、前に向いて、僕たちもやっていきますし、最後広島を盛り上げられるように最高の1ヶ月にしたいと思いますので声援よろしくお願いします。ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録をお願いいたします。